ろそろできたかな。開けてみようか。どうだ。おー、うまそうじゃないか。どうでしょう。このね、うどんを入れていただこうと思います。よいしょ。うまそうだぞこれは。私の分も残しといてくれよ。いや、うまそう。荒れてますね。また東映の映画みたいになっちゃってるよな。かなりいい方ですね。いますね。随分。こうやって小松の方に行かないですね。来た。見えますね。波が荒いよな。景色は素晴らしいんだけどな。今日はね、ちょっと親を切ってね、適当に切って。こんなに流されんのか。あららららら。今日はですね、この6メーター伸びるタモ持ってきたんで、もういつかかってもいいんだけどな。いつかかってもいいんですが、全然引かないな。やっぱ6メーターでよかったな。5.3 じゃちょっと短かったな。やばいなこれ。一匹とにかく鍋に入れる魚が欲しい。お願いします。ちびすぎるでしょ。これじゃあ鍋にも入れられん。いやなんか釣れてました。またムラソイのちっちゃいやつだね。おかずがないからこれを入れてだしにして食べようか。もう今日は背に腹は変えられないな。運がなかったと思って諦めてくれ。はい、それじゃあ結局ムラソイちっこいの1匹しか釣れなかったんですけどね、これからミラジーノの中で鍋にしたいと思います。
これね、野菜とかはね、あらかじめ家で切ってきました。であと豆腐ね、あと水とか、これさっき釣ったムラソイの中に1匹だけ入ってます。でね、この運転席の上にね、テーブルを置くような形で足をね、片方だけ出して、こんな格好でこの上で鍋をやります。で助手席側はね、こっち側が背もたれ、もう椅子を取り外してね、逆向きになってます。こっち側が座面で、この上に座って鍋をつつきたいと思います。この下はね、別動画で上げてるんですけどね、ブロックでやっつけで受けてますね。こんな感じで。腹減った。とにかく食べよう。はい、それじゃあね、早速作っていこうと思います。まずね、野菜と魚を結構量あるかもしれない。箸で切ります。あら汁っていうのがありましたので、これを入れて味をつけようかなと思います。なんか火ついただけで気分が違うな。あったかい。よし、で蓋をしよう。でこれね、おにぎり持ってきたんでね、ただの塩むすびですけどね、ここで少し温めます。はい、あと待つだけだ。その間ビールをいただきます。今日の贅沢。俺今日お玉持ってくの忘れちゃったんだよね。お玉がないっていうことは鍋から直に食うしかないですね。まずいただきます。でも地下もね、あれ結構型が良かったんで、天ぷらにしたら最高だと思うんだよね。ワカサギより地下の方が食いであるからな、大きい分な。味はほとんど変わんない気がするんですけどね。これはね、いつも使ってるやつじゃなくて、普通のジュニアバーナーって言って火力強いんで早いですね。なんか車内に霧が立ち込めてきたぞそろそろできたかな。開けてみようか。どうだ。おー、うまそうじゃないか。どうでしょう。魚の出汁が出てるかどうか。ね、ムラソイいただきます。ムラソイもやっぱちっちゃくてもうまいな。美味しい。あったまる。優しい味だ。いいな。これね、もう完全に塩むすびです。塩だけ。いただきます。
うん。ああ、でも腹減ってからうまい。いやー、こんなちっちゃな一匹だけど感謝だね。ちょうどいいかな。これは明日に残して朝食べよう。生姜。うまかった。ごちそうさまです。ちっちゃいちっちゃいって言って今まで文句ばっかり言ってごめんなさい。大変美味しかったです。うまかった。なんて言ったらいいかな、秘密基地感があるんですよ。なんか子供の頃のね体験が蘇るっていうかね、この非日常的な感じがとても良かったですね、雰囲気が。まあね、今日天気がいいっていうのもあるんだ。雨降ってないし風がほとんどないんでね。これでね、明日地下をねちょっとねたくさん釣って帰れればね大満足かな。はい、それじゃあ朝5時になりましたんで起きて朝食にしようと思います。このねうどんを入れていただこうと思います。よいしょ。うまそうだぞこれは。このうどんもねこしありタイプを買ったんでね、うわうまそう。いただきます。おいしい。朝から軽自動車の中で鍋焼きうどんって不思議な光景だよな。でもねうまいですよ。はい、それじゃごちそうさまでした。美味しかったです。シリーズ化していくかな。だって楽しいもんやってて。それじゃあね、日の出とともに地下釣りの方始めたいと思いますね。いい景色だ。景色も落ちそうだね。